これ。見て。やばいですよ。この5個から1個でも出れば。やばいよ。やばい、ちょっと行きましょう。これ1等の可能性も秘めてるかも。ちょっと待って。いや、ずっとここ気になってるんですよね。こんにちは、赤ちゃんです。つむぎです。今日は、バディさんが前々からずっとやってほしいって言ってた企画なんですけど、スクラッチ。スクラッチなと思ってたんですけど、なんと、僕の大好きなワンピースのスクラッチがありました。おー、ワンピース？そう。スクラッチって結構大人なイメージがすごくあったんですけど、楽しくできる感じのものがあったので、今回そちらを紹介しようかなと思います。はい。ちなみに、ワンピースといえば、悪魔の実。おー、はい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 。悪魔の実を食べると、能力を得るの。例えばルフィゴムゴムの実、チョッパーかわいいじゃん、人の実って言って人になれるの。へー、トナカイが喋ってるじゃん、あれは人の実を食べたから。へー、それを食べてるの。そうっていう感じで、何々の実ってあるんだけど、つむちゃん何々の実食べたい？あの想像でいいからもう全然何みたいな。飛び飛びの実、瞬間移動したい。ピョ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 ンって、あそこに行きたい、シャッみたいな。なるほどね。そう、飛び飛びっていうちょっと飛びかわかんない、ネーミングセンスがこっちかと思ったあるわ。え、あるの？ドアドアの実。そうやって言うの？ドアを開けると好きなとこに行けるの。それ食べたい。あ、じゃあドアドアの実、ドアドアの実食べたい僕が食べたいのは、ホロホロの実。能力は幽体離脱できる。ホワーンって自分が出てくるの。こっちのホワーンって出てるお化けみたいなやつに意識があって、もう自分がまずそれだから空も飛べるし、壁もすり抜けれるし、大きさも大きくなれるし。へー、自由自在ってこと？そう、戦いになっても相手の攻撃全部すり抜けるの。自由自在。あー、それいいね。そしてプラス可愛いお化けを呼び寄せれるの。ちょっとペット的なさ、たくさんホワホワさせられるし、楽しそうですよ。めっちゃ楽しそう。今日はね、そのワンピースのスクラッチをじゃじゃん2種類買ってきました。10枚で1セットだそうなんですよ。こういう袋に入ってね。うわー、高っ。10枚で2000円する、これ。すごいね。1枚削るごとにさ200円。おにぎり2個。やばっ、宝くじってそんなするんだね。で、それを2人分僕とつむちゃんで買ってきたので、運試しでやりたいなと思います。ちなみにこれは対決です。どちらが多く稼げるか。負けたらチョッパーのモノマネ。おおさあ、どっちを選びますか。どうしようかな。こっちにします。わー、まずはこちら。こんな感じで毎シーズンキャラクターが変わったり金額も変わるそうで、今回はハンコックというキャラクターですね。主人公のルフィのことが好きなキャラクターです。へー。で、まあ今回は300万円という形で1位が一番低くても200円。だから200円当たればこのカード1枚分の元は取れるよっていう。結構厳しそうですけど、あのルールはシンプルで、ハンコックのね、この海賊のマークが出た個数だけで金額が分かるので一番シンプルだった。だからとにかくこのハンコックのマークが出ればいいという感じでいきたいと思います。人生初スクラッチ、いきますよ。ドキドキ。あれ、これドクロマークでちょっとハンコックの海賊マークとは違いますね。9個あるのでこれでも1等は確実にないよっていう。あー、なるほどね。次にまたドクロ出れば2等はないよっていう。あー、なかなか難しいね。ちょっとここら辺とかも行ってみようかな。お、え、出た、これですよ。このマークがたくさん出ればゲットです。じゃ真ん中行きます。はい。あー、これでもう3等はなくなりましたね。まだ4等3000円っていう可能性は秘めてます。もうこっからドクロ出なければありがたい。お、え、出た。いいね。もうドクロ出なければ、あはー、もう4等なくなりましたね。よくて1000円、悪くて200円。いきます。お、いいよ。1000円は当てたいな。残り2個。このうちさ1個でも出れば200円当たるよ。一気に削ります。はい。あー、当たんなかったー。結構厳しい。ギリアウトでーす。いきますよ。はい。ではまずここから。あー、ドクロ。じゃあ次ここいきます。はい。おー、出た出た。いいねー、1個目。いいね、出ました。いきます。あー、じゃあここ行こうかな。え、待って、全然出ない。やばい、まだ1個しか出てないです。ちょっと200円割ってたよ、さすがに。やばくない？ちょっとやばい。やばいよね。全然出てないよね、カッチャより。次行きます。はい。あ、出た出た出た。おー、2個か。でもあと2個当てないと。最低4個だからね。そう。だからもう2つ花出さないといけない。そうだね。じゃあちょっと行きます。はい。一気に。
やばい、残り点出れば。もうダメだ。私の結果も3個。3個だけでした。当たらなーい。1枚目、2人ともアウトでしたね。はい。2枚目、よし。削ります。いきなりドクロ。いきなりドクロ。うわ、2連続ドクロ。むず。全然出ないんだが。え、やばい。上の段全部ドクロ。あー、ダメだ、僕。3つだった。あー、私も3つだ。3つ多いね。多いね。くそー。ダメでしたー。0円ですから、外れ。お前、まだ2人とも0円だよ。これでもう800円。マイナス。なくなりました。チーン。次。次。3枚目。じゃあ、真ん中のやつ一気に削ろう。おー、いいね。全部ドクロ。あー、また3個。いやー、200円ぐらいちょっとパッて出してほしいよね。ほんとだよ。まあ、今回2人合わせて20枚なので、わかんないですよ。確かに。4枚目。はい、斜めに削ろう。あー、いいね。あ、全然ダメ。当たらんもんだな。ちなみに1等の300万円7個売ってるらしいです。ええー、狙ったら旅行行きましょう。本当に行きたいね。2人で分けよ。あ、いいね。仲良しチャンネルなので。そりゃそうだ。罰ゲームはチョッパーのモノマネだけど仲良しチャンネルなので。賞金は負けます。あくまで。はい。じゃあ次5枚目ですか。行きます。はい。ちょっとドクロを狙わないようにマインスイーパー風に行こう。削ってドクロ出したら負けたいから。行きます。はい。ど真ん中。よっしゃ、ドクロじゃない、いきなり。ドクロ出たんだけど、普通に。はい、やったー。2回目。2回目、はい、行きます。どこだろうなー。ここだ。おー、やばい、やばい、やばい。すごいじゃん。2連続。うわ、見て。うわ、ドクロだらけじゃん。見てください、この優秀な。今まで3つじゃん。いきなり2個ってかなりすごくない、これ。すごいよ。これすごいよ、わかります、皆さん。マジで来るかもしれない。ここがピンときた。見て、マジじゃん。やばくないこれ。これ来たよ。1,2,3,4,5,6個中1個出ればやば、当たりですよ。高確率だよ。次ピンとくるのがこの下。来た。見て。僕のセンサー強すぎじゃない。やばくない普通に。僕のセンサーやばすぎじゃないこれ。すごい。待って、もうこの時点で200円以上確定しました。やばいですよ。この5個から1個でも出ればやばいよ。やばい、ちょっと行きましょう。これ1等の可能性も秘めてるかも。ちょっと待って、僕センサーどこだろうな。いや、ずっとここ気になってるんですよね。まあ今のところ200円ですね。はい。でも4つのうち1個出ればもうね、まさかの1000円ですよ。1000円も嬉しいですよ。かなりさ、回収できるよ僕はね。2個出したい。じゃあここ。あー、ドクロか。ちょっとこれ見えてるか削ります。ドクロもう1個出したいよね。じゃあここ行きます。あー、ドクロか。行きます。あー、ドクロか。1,2,3,4,4個で200円。僕これまさかだけど9個でいきなり4個当てたっけ。すごくない。すごい。それだけでも1等でしょ、うん、そのセンサーの確率があまりにも1等ね、うん、1等おめでとうございます。イエーイ。残りまだ半分ありますよ。運気上がってると思うのでやっちゃいましょう。はい。あー、もう全然ドクロ。ドクロ。あ、2個出た。え、来ました。おっ、6枚目にして4つ出ました。この時点で。うわすごい、おめでとうございます。くんだ、つぶちゃん。もういっちゃいます、一気に。一番さん泣いたいくんですね。いきますよ。1個でも来てほしい。いや、本当にマジで。3つあるんでしょ。あと2つ。あと2つ。200円は当たったのに。あと2つ。1000円出したい。いきます。あ、ドクロ。あと1個。あー、当たんなかった。お互い200円。はい。対決的には引き分けですね、今のところ。確かに。いや、200円出てよかった。でも200円対200円、とっても低レベルの戦いでございます。ちなみに200円は7万人に当たるそうです。めっちゃ当たる。ちょっと3000とか当てたいよね。3500個だったら狙えるんじゃない。そう、狙いたい。210個のさ、1万円いきたいね。ここまでね、せめて。そう、ちょっと頑張りましょう。頑張ります。はい。おっ、来たよ、ハンコック。3ハンコック。私も3ハンコック出ました。一気にいきますか。はい。一斉ので。あー、ダメでした。残念残念。やばい、残り3枚3個だ、全然外れです。3個。いやー、200円で終わっちゃうチャンネルなのか。やばいよ、それはマジで。うん、残り2枚。じゃあ真ん中1列を縦にいきます。お、
じゃあ私は真ん中1列を横に行きます。お、はい、せーの。あ、出た1個。僕も1個だな。3個。私も3個でした。やばいよ。ラスト1枚。もうラスト。うん、早っ。じゃあね、2箇所ずつ削っていこう、交互に。はい、1個目。わー、ドクロー。2個目、対角線の角。いいよ、出ましたね。まだまだ調子いいよ、これ。で、私いきますよ。ここまず1個削って、全然ドクロ。で、このまま下行きます。お、全然ドクロなんだけど。お、この勝負僕の勝ちか。いきます。はい、角全部削ろう。ドクロからの、うわー、ちょっと調子悪いぞ、ドクロ。私はちょっとここ行きます、こうやって。あ、1個出た。横に行きます。あー、ドクロですね。いや、今のところ2人とも1個か。うん、では、真ん中行こうか、ど真ん中。はい、お願い。ドクロー、ちくしょう。これは結構まずいんじゃないか。じゃあ、このハンコック側のここ行きます。はい、お、これで僕は2個ですね。あ、やばい、あまりにも出ん。このまま上行きます。はい、1個出た、1個出た。お、じゃあお互い今のところ2個って感じですかね。ですね。3つ中2個出ないとダメですよね。ここだ。お、あ、すごい、いいよ。ダメだ。あー、僕ダメだった。つむちゃんに全てがかかってる。はい、1等当てちゃって。ちょっともう一気に、じゃあ3ついっていいですか。はい、いきます。ドクロなんだが、そこで全部出す。あれ、あー、3つ、3つでした。っていう感じで今回の対決はお互い200円でした。チーン。まさかね、こんなに出ないとは。あまりにもね、かわいそうです。結果もなんかすごくさ、200円しか出なかったっていう結果だし、そこも痛いし、引き分けだし、何もかもちょっとなんかね、すごい動画ですね。はい、お互いチョッパーの声真似かな、これは。もうオッケー、チョッパーね。だって俺はトナカイだ、角だって、ひずめだってあるし。ここにしよう。だってだって俺はトナカイだ。なんだ、なんか、なんでそんな考えてんの。私言っていいですか。はい、だって俺はトナカイだ、角だって、ひずめだってあるし、青っぱなだし。つむちゃんだ。チリン。俺はトナカイだ、角だって、ひずめだってあるし、青パネだし、エルメだし。この動画が面白いと思った方はぜひ高評価。ワンピース好きだよって方はぜひコメントしてください。そしてスクラッチは1枚200円なので要注意を。はい、バイバーイ。バイバーイ。ゆかり、うん、服にめちゃついたんですけど。